道なくなりました？いや、あります。ありますって。これですか。これは、そこから降りてって、あそこを登っていくと。またそこで息切れそうになりそう。今度、さっきよりでも楽です。水の流れ関係ないですね。足大丈夫ですか？大丈夫ですよ。うわ、すごい絵やな、これ、写真で、カメラで見たら。マジですか？旅人って感じ。もう、野の人って感じしますよ。はあ、これは素晴らしい野宿地ですわ。豆腐、ネギ、おお、塩コショウ。おいおい、どんだけ持ってくるんや。いつもの野宿よりと変わらへん。ねえ。いやー、しかしこれ今ね、動画撮ってるんですけど、マジですか？今取り出したんですけど、このクローカーのバックが白樺なんですね。白樺っていうかブナなんですね。ああ。これは、気合い入れたよ。重たかった。で、卵2つ。これも卵を2つ持ってきました。M ソンですね。今度は間違えずに M ソン買ってきました。L ソン買うたら割れるんですよね、あれね。そうそうそう。卵2つ、あ、いってるわ、よかった。ちゅって割れとったらショックなんですけど。しかもこん中入れてきたから重いんです。お、雨やんだな。もっとどしゃどしゃ降ってほしいですね。
今日の晩は何にするんですか？すき焼きですか？そうです。これ水多かったかな。あれ？あ、間違えたこれ。でかい方に入れてもた。なんか水多いな。貴重な水を戻していこう。僕もだってこのパスタの茹で汁晩の鍋に使う予定です。そうでしょ。あ、そうなんですか。そうだって足れへんなるでしょ。なりますよね。うん。川行って拾ってこな。滝がきれかったんちゃう？滝の水が。ああ、滝のところいいかもわからんですね。これラジオついたらいいんですけどね。電波飛ばないんですね。ね。今日はうまかっちゃんです。九州ラーメンうまかっちゃん。懐かしい。今日はパイタンスープでいきます。高尾さん、今日のメニューは何でしょうか？ペペロンチーノ。スパイシーなやつですね。そうでもないか。結構もう混ぜながら、ニンニクの匂いってこんなにきつかったっけ？もちろんですけど。ガーリックって言ってくださいよ。ガーリック。うん。うまいっすか？もう一つ美味しくないですね、これ。あれ。それ青の洞窟なんですか？そう。まずこのクッカーをね、大阪で買うて帰って、はい。初めて家のベランダではい。パスタやったんですよ。はいはい。その時に大人のパスタっていうシリーズでね、はいはい。青の洞窟じゃなくて、大人のパスタというシリーズで、カニ味噌かカニソースのなんとかっていうやつをね、やったんですよ。そんなんあるんですか？うまそうじゃないあれめっちゃうまかったですよ。今度やってみますわ。よ。濃厚で。マジっすか？うん。これ弱火ですわ、弱火。ああ。蓋を軽く閉めるんですね。そう。まあ、写真撮るの忘れて食ってもらった。動画には映ってました。まあメインディッシュは夜ですからね。うん。はい、できました。まあなんか声聞こえましたね。ねえ。熊か。熊じゃないです。人っぽかったですけどね。足大丈夫ですか？大丈夫ですよ。
うわ、すごい絵やな、これ、写真で、カメラで見たら。マジですか。旅人って感じ。ああ、もう、野の人って感じしますよ。はあ、これは素晴らしい野宿地ですわ。豆腐、ネギ、おお、塩コショウ。おいおい、どんだけ持ってくるや。いつもの野宿よりと変わらへん。ねえ。いやー、しかしこれ今ね、動画撮ってるんですけど、マジですか。今取り出したんですけど、このクローカーのバッグが白樺なんですよ。白樺っていうかブナなんですね。ああ。これは。またそこで息切れそうになりそう。今度、さっきよりでも楽です。水の流れ関係ないですね。道なくなりました？いや、あります。ありますって。これですか。これは、そこから降りてって、あそこを登っていくと。